上陸作戦、満潮の時と干潮の時それぞれいい悪いがありまして、満潮の時だと上陸用舟艇が邪魔される可能性があるんだけども、兵隊が走る距離が短くて奥まで行きますよね。奥まで行ける。砂浜、遮蔽物のない砂浜を走る距離が、前進する距離が短くなる、はい、で、干潮の時は上陸用舟艇は上陸しやすいんだけども、今度は遮蔽物のないところを走る距離が長くなる。続いてノルマンディ侵攻ですけれども、こちらはディーレ、これディーレが上陸の時ですよね確か。なるほど。じゃあディーレを見ますか、せっかくなんで。ここは一番多分上陸の当日、はい、せっかくだったら上陸側ですか。アメリカ軍ですか。そうですね、アメリカ軍で。いや、まさに海岸ですね。海岸です、ね。まあ、このブラッディーオマー見てもらうとまさにディーレ、散らばってんのが上陸用舟艇と、あとその上陸用舟艇を邪魔するための障害物ですね。これすごく地雷がつけられてますね。そうだ、なんかこれ何なんだろうなと思ったの。ずっとね、下見の時からずっと言ってましたね僕らね。丸い円盤はこれ対戦車用の地雷ですね、本来は。あ、なるほど。で、満潮の時にはこれ水面下に隠れるんで、上陸用舟艇のそこを、あ、これそこ、なるほど、これが上陸用舟艇ですね。そうです、はい。で、これ上陸作戦、満潮の時と干潮の時それぞれいい悪いがありまして、満潮の時だと上陸用舟艇が邪魔される可能性があるんだけども、兵隊が走る距離が短くて奥まで行きますよね。奥まで行ける。砂浜、遮蔽物のない砂浜を走る距離が、前進する距離が短くなる。で、干潮の時は上陸用舟艇は上陸しやすいんだけども、今度は遮蔽物のないところを走る距離が長くなる。はいはい。これノルマンディはどのタイミングで、干潮の時に。干潮の時。ああ、なるほど、干潮の時やったんだ。だからスタートがこの辺なんですね。そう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 です。いやー、これ悩ましいところですね。はあ。で、ああいう味方の軍艦ですね、その駆逐艦とかに乗ってきたんですかね、はい、駆逐艦っぽいですね、シルエット見ると、はい、駆逐艦とかにみんな乗って、この上陸用舟艇でここにドンと降ろされて、さあこっからっていうのが、まあ、今のシチュエーションとね、いうことですね。まず最初に遮蔽物になると身を隠すことができるのはあそこの稜線なので、あそこまで走らなくちゃいけないわけですね。いや、ここまで出す、ダッシュです。この間ドイツ軍はもう撃たれっぱなしで撃たれてるわけですね、はい、機関銃だけじゃないので撃ってきますよね。向こうのちょっと高い場所に、丘みたいなところに、あ、よくできてるなこれ。あ、本当ですか。あの高台にトーチカがあると思うんですよね、機関銃が、はい、据え付けられてると思うんで、はい、どうして高い場所にあるかっていうと、打ち下ろせるからですよね。見晴らしがいい海岸を打ち下ろせるからですよね。この車線切るのめちゃくちゃ大変ですね。あとは遮蔽物のがあるよって言って走ったところに砲弾が落ちてるってことは、人間誰しも考えることは同じなので、 あそこまで走ればって走って銃持って寝た上に砲弾が降ってくるっていう、あ、いやらしい、いやらしい作り方をしてるわけですよ。おそらく迫撃砲とか相手が撃ってるんだと思うんですよね、ドイツ軍が。もあらかじめ狙ったりっていうことですね、ここだから。このこれ迫撃砲だなってことですよね、おそらく。おそらくこれ上陸するじゃないですか、その前段階で何かはやってるんですか、連合軍は。あの攻撃準備のための砲爆撃をやって、爆撃もしてるし、艦砲射撃もやってます、うんうん。最初制空権とかも取ったりっていう話ですよね、はい、まず制空権を取って、うん、敵が増援部隊を自由に送れないように、例えば鉄道網を寸断するとか、はい、道路網を寸断するなんてことも事前にやったりしますね。橋を落とすとか、はい、どの橋を残してどの橋を落とすって綿密に考えていかないといけないので、落としすぎると味方の進撃の邪魔にも、この後自分たちが、はい、進めなくなってしまうっていう。改めてこの戦いを軽くまず教えていただいた方がいいですよね。あ、そう、何が行われたのか、はい、これはもともとヨーロッパの戦い、欧州大陸での戦いは延々ドイツ軍とソ連軍がやってて、連合軍はまだアフリカとかイタリアとかで戦ってたわけですけど、大陸に侵攻、反撃に行こうっていうんで、イギリス本土からドーバー海峡を渡って北フランスのノルマンディ海岸に上陸作戦をやったと。フランスは当時そのドイツの傀儡政権みたいなのがドイツの占領下で、占領されてたんですね。そうですね、ドイツの傀儡政権、ビシー政府ですね、ビシー政権で、そこを奪還するためにイギリスがドーバー海峡を渡って乗り込んで、
イギリス軍とアメリカ軍が主力ですね。まあ、他にも自由ポーランド軍だとか、うん、自由フランス軍だとかも加わってますけど、うん、なんでそもそもノルマンディン上陸だったのか、その場所って結構無限にあるわけじゃないですか、はい、上陸地点っていうのは、はい、結局こう大激戦になったっていうなんか事実があって、なんでここをチョイスしたのかなっていう、ここが激戦にならないと思ったから、ね、ならないと思って上陸したい、はい、一番イギリス本土と近いのはカレーって場所なんですよね、うんうんうん、もうちょっと東側、ね、はいはい、うん、あと港の近くってドイツ軍も防御固めてたんですよね、うんうんうん、それなんで防御の薄い港町とかのない砂浜に上陸したんですよね、うんうん、あんまりドイツ軍が重要じゃないと思ってるところに行こう、はいはい、イタリアとかでも割と何にもない砂浜、シチリアとかでも何にもないジュラ海岸に上陸したりとか、アメリカ軍連合軍ってどっちかっつうと防備の薄い砂浜に上陸した後に重要な港を取って、そこを補給物資の水揚げ場所にして、そこから進撃していくっていうパターンが割と多いですね、うん、それまでには臨時で港を作っちゃうっていう発想の転換ですよね。自分たちが港を取るまでの時間はどうすんのって言ったらば、じゃあ何にもないところに港を仮設しちゃえばいいじゃない、一夜城みたいな、うん、一夜みたいな、港みたいな、はい、でノルマンデーでも実際に作ってるんですけども、防波堤と桟橋みたいなのを、うん、簡単に作って、はい、マルベリーって呼ばれてたんですけどね、うん、人工港、人工の港、それがあるんで何もない砂浜にも上がれるできるっていう、うん、敵が一番嫌なところですよね、防備できない、普通は港の近くを攻めるんですけど、うんうんうん、はい、そこは当然ドイツ軍も防備を固めてるのでと思ったら、ここも結構固めてたよみたいな話なんですかね。事前に分かることではないんですよ、防備固めてるっていうことは。特にアメリカ軍が上陸したオマービーチってところが、特にドイツ軍が比較的精鋭部隊を、精鋭ってことでもないんですよね、ひどい部隊ばっかりの中ではまともな部隊ぐらいを配備してたので、アメリカ軍大損害を出して、ブラッディオマハって言われる、それがプライベートラインの冒頭シーン、あー、あそこなんですね、はい、あれオマハビーチなんですよ、めちゃくちゃこういろんな人がやられていくところ、そうですね、それも連合軍のスパイ機関がいろいろと探ってはいるんですけども、たまたま何日か前に移動してきちゃったっていう、あ、そういうことだ、引っかからなかったっていう、いろんな噛み合わせで、当時のドイツ軍って結構もうソ連との戦争が長引いてたんでヘロヘロになってて、ノルマンディの海岸の方に配備してた兵士の質ってかなり落ちてたんですよね。ずっとドイツの東側にはソ連があって、はい、そこでもずっと戦ってるのに、その西側のフランスの海岸でも戦わなきゃいけなくなっちゃった。そうですね、二正面の戦争になったってことですね。それ以前にソ連と散々消耗戦をやって、うん、かなり体力削られてるのに、さらにフランスにもアメリカ、イギリスを中心とした連合軍が上陸してきちゃったと。当時ドイツ軍の中のローテーションがあって、はい、ソ連と戦って消耗した部隊はフランスに行って、うん、フランスで休養して、うん、訓練して、うんうんうん、新兵を受け入れて再編成してもう一回と行っていくのが全てこれでおじゃんになってしまう。なるほど、後方地域だったんですよね本当は。それが戦場になってしまって、はいはい、休めなくなっちゃったわけですね、はい、へえ。で、後方地域の警備部隊は当然ソ連と何年も戦争やってる間に質が下がってきた部隊とかを配備せざるを得なくなってたんで、はい、うんうんうん、ところがこのオマハビーチはたまたまその中では比較的マシな部隊が配備されてて、これ指揮官にもあの有名なロンメル、あ、そうです、はい、いましたよね、はい、アフリカ前線で活躍した軍集団司令官ですね。あ、軍の上にさらに軍集団というのがありまして、軍集団、はい、アーミーグループ、いくつもの軍を15軍とか第7軍とか、軍司令官よりさらに上の軍集団司令官がロンメル元帥、まあ、それだけ戦争の規模が大きくなってるんですよね。元帥だから一番偉い、そうですね、軍ですね、軍の中では。軍の下に軍団があって、その下が師団ですから、うんうんうん、さっき師団長、雲の上の人って言いましたけど、うんうん、師団長からしてさらに雲の上の人ですね軍集団司令官になると。ロンメルってなんか優秀っていうかさ、優秀指揮官のイメージがすごい強いんですけど、何が優秀だったかとかもあるんですか。戦争っていろんな戦略レベルとかあるんですけども、はい、戦術レベルで駆け引きが上手い人だったなっていうのが私の印象ですね、はい、うんうんうん、まさに今勇者指揮官とおっしゃったの結構的確だなと思ってて、うん、要するに後方で作戦を練ってデスクワークが優れてる指揮官ではなくて、前線で俺についてこいタイプの指揮官、あ、なるほど、勇者タイプなんですよ、はいはい、勇者はい、
なんで戦術レベル、割と狭い地域での限られた場所での戦いで能力を発揮するタイプで、戦略家ではない。戦略家ではないです。でドイツ軍の中でもやっぱりちょっとアリューの人なんで、アリューの中で成り上がってこうとするから、いろいろとあの多いよっていう人でもある。なるほど。プロイセン、ドイツ帝国が成立する前のプロイセンからの伝統があるような軍人の貴族の出ではないんです、はいはい、じゃあまあちょっとなんか周りのエリートたちからは嫌われてるという、そうですね、浮いてたというか、叩き上げみたいな感じだったんですかね。うん、それに近いかもしれませんね。軍人一家の貴族ではない、うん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 、お父さん中学校の先生から。へー。あの全然話変わるんですけど、はい、東京オリンピックの馬術にドイツの乗馬で出てきた女性の選手いるんですけど、はいはい、ドイツの軍人の騎兵指揮官をいっぱい出してる家の貴族。びっくりして、はいはい、その人たちが去年のオリンピックにいた。フリードリヒ大王ってご存知ですかね。名前だけ聞いたことあるかもしれませんけど、あれでコトジッツの戦いで活躍した騎兵指揮官の同じ一族。つながってるんですね。さすがにツイッターで書いたら盛り上がっちゃった。あのブレドーさんが出てるとかって言ったら、プロイセンがフランスに勝ってドイツ帝国を成立させた普仏戦争っていうのがあるんですけど、それで活躍したブレード旅団、騎兵旅団があるんですけど、その旅団長もその一族、要するに騎兵一家、軍人。すごいですね。今でも騎兵一家だそうなんですよね。でも別の騎兵一家から養子に入った一家系なんだってあれ。へっていうことを、いや集合値素晴らしいなと思って。東京オリンピック馬術金メダル。でこのノルマンディー戦にもオリンピック出た人がいて、ドイツ軍の戦車隊の指揮官でホン・オッペルン・ブロニュコフスキーって言うんですけども、はい、ベルリンオリンピックで馬術で出て、ほうほうほう、で戦車隊の隊長やって、はい、戦争終わった後昭和30年代の東京オリンピックで、はい、カナダの馬術チームの監督を務めて日本に来てるっていう。へー。その人当然独ソ戦にも出てて、戦車部隊の指揮官なんです。やっぱりエリートコース、貴族の家の本がつきますから。なんかすごい遠い昔の人たちっていう、もう勝手にイメージになっちゃってますけど、やっぱりちゃんと歴史は続いてるって感じます。言って70年ぐらい前ですかね。あ、そうだ、70年ぐらいですもんね。ちなみに今これはあれですか、結構上陸してきて、もうだいぶ内陸に入りましたね。ドイツ軍が構築した陣地、はい、塹壕ですよね。これその先ほどの統治家ですね、はい、ちょっとここさっき登ってみてたんですけども、はい、やっぱこの近くから見るとめちゃくちゃ見晴らしがいいというか打ち放題みたいな感じになってますね。海岸打ち放題ですよね。なんか中とかちょっと入ってます、さっき入ってますが。そうこんな感じですね。ちょっと崩れちゃってますけど、あ、これがあの大砲を完成する観測所ですねってことは。これは観測所、はい、当然こういうコンクリート製の統治下を構築して、はい、で中に大砲を入れて、うんうん、海岸とかの敵を撃つわけですけど、うんうん、その敵を撃つ大砲のために目標を観測して、で弾がどこに当たったか、必要な修正は、狙いの修正はっていった、さっき射撃式場、射撃式装置って言葉ありましたけど、射撃式をする場所がこの統治下観測所で、観測用の今即距離、今後ろにあったなんかやつですよね、即遠近がある、その多分中に双眼鏡の親玉みたいなのがあるんですよ。これです。あ、これだ、これ双眼鏡の親玉。ここが覗くところで、これが対物レンズです。右の対物レンズ、これ反対側が左の対物レンズで、ここにあの接眼鏡が、接眼鏡、この金色の2つ、これが接眼鏡ですね。これで見て、目で見るところで、こっちが対物レンズ。へえ、バカでっかい双眼鏡だって分かりますか。ここ、なるほどなるほど、ここそういうことか、こうですね。でこれで敵を見て、目標との角度とか砲弾がどれだけずれてるよとか、大砲の側にデータを提供して、大砲の方で修正してもう一度撃つと。多分ちょっとあの出口のところに分電盤が置いてあるはずなんですよ、そのケーブルを取り回すための、はいはいはい、この観測所の近くには大砲を入れた統治下が他にも何箇所か、こういうやつ、そう、これで通信とか電気データを送るための分電盤が置いてあって、この観測所を取れば敵の大砲が正確な狙いをつけられなくなるので、重要な拠点なんです。結構狙われるところなんですか、はい、最初に。まあ、だからコンクリートでこれだけがっつり固めた。あ、確かにすごい重厚感あります、ね、本当はこれ軍艦の大砲とか
飛行機とかの爆弾で事前に潰せればいいんですけど、うん、まあ半分潰れてましたけどね、うんうん、はい、なるほど、確かにそうですね。その艦砲射撃とかもできればこういうところ狙いたいわけですよね、はい、あの右手の方に他のトーチカ見えますけど、おそらくああいうところに大砲が入ってるんだと思うんですよね、はい、行ってみようでその大砲をこうやって上陸部隊に攻められないように機関銃を配備したトーチカも周囲に気づかれてると。あ、ちょっと行ってみましょう。よいしょよいしょ、違う、あ、ここも敵を狙えるような銃眼ですね。銃眼、あ、これ側棒になってるな。そうです、ね、海岸に対して側棒、はい、あの横から海岸を撃てるように、はい、あ、こういうことですか。はい、そうですそうです。あ、なるほど。この谷間を通過して前進しようとする敵の側面を狙える位置に銃眼が設けられている。もう一つはその観測所を守るために。あ、ここですね。ここに、なるほど。あ、終わっちゃった。もう一回行きましょう。よくできてるな、地形が。で、観測所が勝利条件になってるってすごい、なかなかね、本当に重要なポイントなんですよ。はい、敵の海岸砲の頭脳ですよね、言ってみれば、うんうん、そこがもうなくなっちゃったらもう機能しなくなるわけですからね、はい、他の目と脳みそがあそこにあるので。ちょっとミニマップとかもちょっと見てみます。見てみますか。はい、さあ、これが、マップですかね。一応こういう風に、なるほど、全体像はこんな感じで、本当に海岸に沿って統治下が築かれてるわけですね。あ、さっき撮った観測所がこれなんですね。この辺じゃないですかね、はい、多分ここからこういう風に歩いてきて、なるほどなるほど、横から狙えるって言ったのが多分この辺じゃないですかね、はい、これがなんかどうもめちゃくちゃリアルに作ってるという話で、僕らは行ったことないんで分かんないですけど、こうノルマンディの海岸って今でも Google マップ見ると、はい、砲弾でボコボコになった場所とかそのまんま残ってるんですよ。未だに、はい、そういうのが残ってる。観光地にしてますからね、統治下をきれいに整備して。まあでもありますよね日本でも、まあまあ、古戦場ね、関ヶ原とか、はい、そんな感じで、あの整備してるんですよね。うーん、プライベートライアンに出てきたミラー隊が所属してる第二レンジャー部隊セカンドレンジャー、うん、あれ奥岬っていう、まあ、この海岸よりちょっと右側になるんですけど、ドイツ軍の砲兵陣地があった場所を攻撃した部隊なんですけど、そこを今でも Google マップ見ると砲弾の跡がボコボコになったまま保存されてます。へ、草は生えてるんですけどね、クレーターだらけ。わざとやっぱそうしてるんでしょうね。砂とかこれ開けて、これさっきの統治下の中ですね、はいはい、敵を撃つ用の銃眼はすごく小さいのが分かりますかね。それに対して観測所の銃眼はすごく広いのが分かりますかね。半円形に今なってますよ ね、 これね、うん、当然広い範囲を観測しなきゃいけないんで、こういうふうに周囲を見合わせるように穴が開けられてるんですけど、敵を横から撃つとかの銃眼についてはもっと小さい最小限の穴しか開いてないってことですね。だから穴の大きさで設置されてるものが火器なのか観測所なのかが、統治下の開口部の形状を見ると推測できる。なるほど、これは観測所ですねという、はい、うんうん、でちゃんと測距器が置い、測遠機が置いてあった、敵との距離ベールがちゃんと置いてあって、はい、まあ、これ電話機も置いてある、電話機も置いてあって、これは通信用です、はい、通信用ですね。なんかありましたね、それも作戦のやつなのかな。あ、これノルマンディです、ね、ノルマンディの地図です、ね、あ、これ、あ、ノルマンディ、ちゃんとドイツ軍側の部隊の移動の計画が、計画が書いてありますね。これこう来るぞって、これは実際のなんか、はい、ある資料とかではないですか。それを元にして多分書いてあるんですけど、多分まあなんとなくそのね、実際にあの辺にいた部隊の名前をそれとなくオマージュしてるような気がします、はいはい、でそれよりもその67って書いてる7の字が非常にあのヨーロッパ的とかドイツ的でちょっと嬉しくなるっていう、一と間違わないようにスラッシュ入れるんですけども、ヨーロッパ式の書き方だ、これね。ナハトイエーガーってこれ夜間戦闘って意味なんですよね、はい、夜間戦闘機ですね。あ、多分これは状況的に夜間戦闘機を向かわせてる、向かわせて海岸に向かわせてるってことですね、はい、全身飛行場に配置するために移動中みたいな。なるほど、この12とかにも飛行部隊かもしれませんね、うん、これもしかしてだから航空機の航空作戦の図かもしれません、うん、割とこういうこのゲームそうなんですね、こういう細かい小物とかも凝ってあって、ね、本当に凝ってますね。これもしかしたら高射砲陣地が置いてあったから、うん、味方の航空部隊の予定航路を入れてないと誤射しちゃうって。なるほどなるほど、なるほど、そうかもしれないね、うん、はいはい、
味方の降車砲で味方の飛行機を撃たないように、ある程度味方の航空部隊の作戦が伝えられてるのかもしれない。この範囲に入って、この時間に入ってこないでねっていう、はいはい、で当時ドイツ軍の中で笑い話があって、はい、昼間飛ぶのがアメリカ空軍、夜飛ぶのがイギリス空軍、いつも飛ばないのがドイツ空軍っていういつも飛ばない見えない、それで勢力が弱くなっちゃってるんだよねこの時にね。あ、そうかそうか。でフォンド防空が手一杯なんで戦場に飛行機回せないんですよ、うん、ドイツ空軍ってめちゃくちゃ強いっていうイメージがあって、エースパイロットもね、はい、いっぱいいるイメージですけど、ノルマンディの時にはだいぶ戦力が削られてたんです。削られてる。あとエースパイロットがすごく多いってことは、実は航空隊が負けてるってことの反証になるんですよね。撃墜数が多いってことはめちゃくちゃ攻められてる。一人がそんなに戦火休めないんだっていう。あ、なるほどなるほど、そういうことか。そういうことなんですね。はい。先に見える開口部の小さいトーチカ、あ、これこれこれ。あれですか？こういうところはだから火砲が置かれてるわけですよね。はい、観測所と開口部の形状が全く違うのが分かりますかね。違いますね、全然。はい。こういうところもそうですね。大砲とか機関銃とかを左右に振り回せる最小限の大きさの穴しか開いてないと、観測所のように右から左までザーッと全部見えるような開口部にはなってないので、配置されてる武器とか機材が違うことがもう開口部で分かると。今から世界のプレイヤーの方とゲームをするっていうのをやるんですけど、じゃあノラマッチに入るっていうことで、はい、でまあ、ゲーム的なご説明しますと、僕とチームメイトがコンピューターとしていまして、まあ、その人たちが他のプレイヤーさんと一緒に戦うと。で今前線がこのトラックの裏側、躍進だっけ、そうそう、躍進するぞ。ちょっと、あー敵がいました、そこに。あ、お前こんな目の前にびっくりした。でやられるとその生き残った分隊員に切り替わってまたプレイして、なるほどなるほど、あーちょっと死んだわ。で最終的に全員やられちゃうとこの分隊が一時的に使えなくなってで代わりの分隊を選ぶみたいな感じになりますね。戦車とか使えますか？戦車とか使っちゃいましょうか。戦車が全部自分でやんなきゃいけないのですごい難しくてですね、今指揮官の視点でハッチから頭出してるのかな。なるほど、出してない。あ、そう、出してます、出してます、ね、ハッチ解放ですね、はい。で今そうやって見てるんですけれども、これがその操作するところを変えられて、例えばこれが砲手ですかね、とかいろんな視点で、まあ、見られるという感じになっております。ほど視界が悪いんですよね、普通にこう、はい、そうですね、戦車内で操作すると、なんか知らんけど離体が破損した、破損しちゃいました、多分障害踏んだかなんか障害踏んだか、あ、確かにこれしかもなんか撃たれて、今頭出してたから撃たれ、頭出しを撃たれましたか僕、とんでもない、ひどいことになりましたねもうすでに指揮官がいないんですが適当に撃つか。今航空攻撃してくれたの誰かが、あー、あれでも敵ですね、あれ敵が、敵の飛行機ですね、傷操作的なことしてます。指揮官がいなくなるとめちゃくちゃ操縦が難しいんですよね。へー、ちなみに今この戦車の色がついてると思うんですけど、これもダメージを、あーもう満身創痍になって、そうですね、離体とかこの何ですかね、ここエンジンです、エンジン、ね、トランスミッションですか、はい、ここももう破損してるっていう状況です。確かに、おー、あー戦車が壊れた、今これ撃破されたんですか。じゃあ、あ、あ、これ味方の戦車が今撃ってますね、シャーマル戦車ですね、 M4 中戦車ですね。これやっぱその戦車って歩兵と一緒に運用するみたいな話を聞くんですけれども、アメリカ軍の場合戦車部隊を大きく分けて2種類あって、アメリカ陸軍の場合、はい、一つは機甲師団所属の戦車部隊、もう一つがあの歩兵支援を主任務にする独立の戦車大隊っていうのがありまして、はい、そっちの独立の戦車大隊の方は歩兵支援、歩兵と一緒に戦うのが基本ですね。ああ、じゃあその師団というかその部隊によって変わってくるんですね。所属部隊によって主な任務が違う。機甲師団所属の戦車部隊はどっちかっていうと突破任務、敵戦線を突破した後に戦果を拡張するとか、マニュアルで書いてあるんですよ、敵を追撃するとか。なるほど、プーマがそこで燃えてますね。あ、これですか。あ、ドイツ軍の装甲車ですね、これプーマ。へえ。あ、タイヤが4つあるんですか、これ。いや、8輪、4輪、8輪ですね。これ装備してるの偵察部隊なので主に、はドイツ軍がどんな兵力をここに展開させてるのか推測がつく部分がありますね。これは味方の M5 系戦車ですね、ちっちゃいやつですね。おそらく独立の戦車大隊所属、歩兵支援主任務ってことですね。あれもプーマだ、これ、うん、はあ、いった、やめて
プローニングの支援が欲しいですね、うん、あ、じゃあちょっとこの M5 は何をしてるんだってあそこにいて、相手プーマなのにって。プーマがいるってことは多分これ装甲偵察大隊か、うん、それも第2師団のドイツ軍の装甲師団がいますね多分。これちなみに戦車が出てくるとかなり歩兵としては苦戦するんですけど、いや、どう対処するとかいう、どう対処、その上等手段でもあるんです、あるんですけど、まず逃げます。無線機で航空支援呼んで、もう自分で例えばその手榴弾とかで攻撃をしに行く、はい、そんなかっこいいことはそういうことはないんです。いや、するんですけど、いや、それはやれとは言われてるんですけども、はい、基本勝負にならないんです、ね、勝負にならないんで、あ、もうそれはもう無理なの。まあそうですよね、だって自分の銃で戦車倒せないですね。倒せないですから、無駄な犠牲を出すだけなので、はい、もうちょっと丁寧に攻めた方がいいんじゃないかと分かりました思いますけどね。仲間と一緒に行こう。もうちょっと制圧してから動こうよと思いますよね。そうですね。だってちょっと待って、あ、めちゃくちゃご挨拶しました僕今。なんだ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 。火吹いてます、ね。火炎放射器か、あれ。あいつら死ぬぞ。本当は自分が兵士だとしたらそんな命を無駄にするような動きはできないですもんね。ですよね。でこれでクリアして爆発したってことは何かそこであるわけですから、今下から銃撃が来てましたね。あ、お前、あ、味方がいます。びっくりしますね。でここはクリアできたわけですよね。はい、おびっくりした今。あ、手榴弾投げ込んできた。手榴弾投げ込んできました、うん、ここを守る男になるか。なんか手榴弾投げ込む距離に敵がいるってことか。そうです、なんかあの辺に敵がいるんですよ今。多分敵側のもう前線の中に入った。あ、行った。めちゃくちゃ後ろから敵が来てましたね。まあ、てな感じで一応、うん、感じですかね。なるほど、はい、すいません、もうちょっと全体的にもうちょっと火力で制圧してから動いた方がいいんじゃないかな。